ットして栃木寿司ゲームをやっていきたいと思います。これは絶対に入れると思う。おー、素晴らしい。美味しかったですか？味わえない。そういうことと自分のコーヒー飲みたくなって、どこ行くんですか、北村さん。腹いっぱいなんじゃないの、北村さん。コーヒー飲まないとやっていけない。カリーズセッション。カリーズ。カリーズあるんで、はい。寿司食う前にカリーズセッションして。一回アップしないと。自分のピシンコ。腹を減らす方法です。さっきシナモンロールとかパンケーキあったんで、はい、それまで買っちゃおうかなと思ったんですけど、はい、さすがにちょっと、いや、やめ、絶対やめたほうがいいです。2店舗目のゲームしちゃいます。40巻超え。2店舗で40巻かけて、1店舗で20巻。さあ、2店舗目まだ食ってないですけどね。待ちですけどね。ちょっと待ち時間長いんで先にゲームやっちゃおうということでね。まあこれはもう第2話に出てるんで、もう高野さん食った後の動画ではあります。ああ、もう無理、食えない。もう無理、食えない。自分も食えない。もう無理、俺も食えない。もう無理。はい、ということで俺も食えない。じゃあ今回はここで終了です。ありがとうございました。なわけあるか。2店舗目元気寿司に行きたいと思います。元気寿司。さあ2店舗目はね、誰になるのか、黒ひげ危機一発決めていきましょう。ギックとか持ってやがる。じゃあ今回先行自分から行きたいと思います。おい、自分、北村さん、高見さんの順番でさせていきます。うわ、そっか。はい、うわ、そっか。よし、高見さん、50回。危なかった、ほんと。はい、やばい。行きます。おー、うわ、一番いいところにいた。マジか、美味しくねえ。4巻楽やん。なんなら一口できるじゃん。うわー、やったな。うわ、あんだけさっきいい勝負しといて、あんだけさっきいい勝負しといて、ここですぐ引いちゃったよ。うわー、やったわ。てかいいな、俺腹減ったな。4巻だけなら食いたいな。でも自分腹減ってない。腹減ってなくても4巻はもう空気じゃないですか。あの、腹減ってないんですよ。もう一回言います。腹減ってないんですよ。コーヒー飲んでいい感じでお腹いっぱいなんですよ今。カンパ寿司で単品4巻頼んでください。元気寿司。あ、いや、元気寿司だよ。いや、でもちゃんと早めに当たることもあるっていうことは分かった。これも作戦のうちですから。いやいや、作戦のしようがないですもんね。うわ、怖え。今のでちょっとゲームバランスが、あ、大丈夫、ね、大丈夫。今回の寿司ゲームで一番いい当て方をしたとか。そうですね。まだ2店舗目で。1軒目、2店舗目の2店舗目、あ、そうだ、2店舗元気寿司に向かいたいと思います。4巻、いいな、4巻。4巻いいな。俺が減ってない、全然。楽勝じゃないですか、このゲーム。ちょっと、それ、あの、後半にスローモーションで使えますからね。いや、楽勝すぎ。楽勝すぎ。楽勝。ゲームバランスがおかしい。楽勝すぎる。うわ、めっちゃ腹立ってきたな。いや、皆さん食べてないじゃないですか。腹立ってきたな。いや、俺はもう食いたいんですよ。いや、ラーメンいっちゃいますか。本当に一人で正気くんだけラーメン食いに行って、その後どうなるかって。いや、腹いっぱいの時に、あれ、ラーメン食いに行くんでしょって言いましょう、高見さん。そうするしかない。ほら、ラーメン食いたいだろ。はい。油そばの鉄人行きます。この間行きました。油そばです。いやいや、違う。はい、北村さん、元気寿司到着です。一軒目酒場あります。いや、行きたいですけどね。一軒目ですか。一軒目26巻です。じゃあ北村さん、何頼んだんですか。縁側4巻。じゃあ北村さん、高見さんの何、6分の1。北村さん、6分の1がもらってきてください。いきます。ずるいな、ずるいな。栃木寿司ゲーム
んした来た。めっちゃ俺光ってる。やっぱ4巻だからね。上軽いよね。深見さんも結構限界。そうそう、しっかりとこっす。9分意外とないっすね。一般道を通る列です。何分っすか？9分です。9分？9分って分かります？どれぐらいか。カップラーメン3つ分ですよ。やばい、すぐ見る。さあ、今回ですね、僕の大好きなお寿司を紹介したいと思います。あ、倒れちゃってる。はい、縁側4巻です。あまりにも高波さんの次に4巻ってちょっとイージーすぎないですか？松並峰2丁目の右方向です。え、もう食べちゃっていいですか？あ、いいです。じゃあね、縁側の魅力をね、皆様語りながら、俺が語りながら、はい、縁側、あの、なんかテイクアウトの時、縁側のその間に大葉入ってあれ、ない時にないですか？いや、大葉大好きですよ。もう何でもいいっすよ。じゃあ、行きます。はい、まず入ります。ガリオ食う暇なかったな。うまぁ、ガリオ食う暇なかったな。ガリオ食う暇なかった。ガリなんか、うめぇ、4巻、12巻もこの先、渋滞があります。あー、早くなっちゃうかもしれない。今のところ、こう、まんべんなく見えない。いいなもう寿司の、この横にいる時の寿司の匂いがめっちゃきついっすわ。いやー、さっき26巻買った人がいいな。いやー、絶対思ってないじゃないですか。いやー、いや、美味しいですね。幸せですよね。幸せです。26巻も早くして、出るっすかよ。みんな幸せなことないっすよ。幸せだ。幸せを噛みしめて。余裕なかったな。早く行くところに詰め込むことしか思えなかったよな。ガリも味わえなかったな。ガリ食えなかったな。うまー。醤油つけても醤油の味もしなかったな。あー、早い。早っ。完食しました。あんたたち、あんたたちーって言う。これで決まりだじゃないですか。あんたたちー変わったんですね。変わってないわ。でも正直の場合、その決めポーズがあるから、ね、あんたたちー、これ決めポーズね。あんたたちー、あんたたちー。